今回の問題、SYS ログはシステムログを送信するために利用されるプロトコルです。SYS ログクライアントが SYS ログサーバーにログを送ることで、ログの何々収集、ログの何々管理ができます。メッセージにはファシリティとセビリティの情報が含まれています。Cisco 機器のファシリティはデフォルトで何々を利用しています。セビリティは数字が何々なほど重要度が高くなります。当てはまる言葉を考えてみてください。少し時間を置きます。それでは答えの発表です。SYS ログはシステムログを送信するために利用されるプロトコルです。SYS ログクライアントが SYS ログサーバーにログを送ることで、ログの安定収集、そしてログの一元管理をすることができます。メッセージにはファシリティとセビリティの情報が含まれており、Cisco 機器のファシリティはデフォルトでローカル7を利用しており、セビリティは数字が小さいほど重要度が高くなります。お世話になっております、マサルです。今回のテーマは SYS ログです。SYS ログを使うことでログを送信することができます。管理者からすると管理機器それぞれにログがある状態だと管理がとても大変です。ログを SYS ログサーバーに送信して SYS ログサーバーの中で一元管理するととても管理がしやすくなります。今回はシステムログとは何か、 SYS ログのファシリティ、 SYS ログのセビリティ、 SYS ログの見方、 SYS ログを設定してみるという流れで動画が進んでいきます。それでは始めていきましょう。まずはシステムログとは何かという話から入ります。システムログとは機器の動作が記録された情報のことです。例えばインターフェースがシャットダウンしたらこのようなログが出たりします。このようにシステムが作り出すログのことをシステムログと言います。このシステムログを管理しておくことで何か障害が起きた時にこのログを手がかりとして利用することができます。このシステムログは機器の中のラムに保存されますが、保存先のラムは揮発性なので、もし機器の電源が落ちてしまうとログが消えてしまいます。なのでログは安定した場所に保存しておくのが良いです。そこで SYS ログというプロトコルを使って SYS ログサーバーに送っておきます。各 SYS ログクライアントが SYS ログサーバーにシステムログを送ることで安定してシステムログを収集することができます。そして管理する側からしてもログを一元管理しておくとログを調査するときにとても便利です。ログの解析や管理がしやすくなるというのも SYS ログサーバーを使うメリットです。一概にログといっても様々なシステムがログを発生させます。どんなシステムからのログなのかを判断するためにファシリティを利用します。これがファシリティの情報をまとめた表です。ちなみに Cisco 機器のルーターやスイッチのファシリティはデフォルトでローカルの7番を利用しています。SYS ログサーバーではファシリティに応じてログを調べることができるので、 Cisco 機器のログを調べたい場合はローカルの7番でフィルタリングしてあげると探しやすくなります。次は SYS ログのセビリティについてです。ログを SYS ログサーバーに集めるのはいいのですが、膨大な量のログになってしまうと本当に必要なログを見落としてしまうことがあります。そこで SYS ログにはセビリティという情報をつけます。この情報をもとにログの重大度を判断することができます。セビリティは0から7の8段階に分かれており、数値が小さいほど重大度が高くなります。この SYS ログのセビリティに関しては試験対策として覚えておいた方が良さそうです。とはいえ普通に全部を覚えようとすると大変なので、語呂合わせを探してみるといいと思います。私が見た語呂合わせでは、デブ情報の警告はエロス、重大警報は E メールにてというものがありました。なかなかインパクトがあって覚えやすいですよね。デブ情報の警告はエロス、重大警報は E メールにて、このような語呂合わせですね。皆さんも覚えづらいなと思ったら語呂合わせを探してみてください。では実際のログの情報を見ていきましょう。まず最初に出てくるのはファシリティの情報です。ファシリティはログの出力元でしたね。ファシリティの情報はパーセントの記号から始まるのも特徴的です。その次がセビリティの情報。今回は5番なのでノーティスの情報を表しています。次がメッセージを表す文字列の情報です。インターフェースの状態が変わっていればチェンジドという文字列。インターフェースのアップダウンが遅ればアップダウンという文字列がここに記載されています。最後がそのメッセージの詳細です。どのようなログなのかが詳細に書いています。
それではここまで学習した内容で実際にシスログを動かしてみましょう。その前に少しだけお知らせをさせてください。私はネットワークを基礎から学んで CCNA を取得するためのオンラインコミュニティみんなの勉強部屋を運営しています。最近は学生さんからもネットワークについて質問をいただくことがあります。それほどネットワークの知識は知っておきたい基礎知識となっているようです。コミュニティには現在ネットワークエンジニアとして働いている人だけではなく様々な人が参加してくれています。ぜひコミュニティを活用して横のつながりを作り情報交換してみてください。興味を持ってくださった方は概要欄に紹介動画参加 URL があるのでぜひ見てみてください。それでは実際にシスログを使ってみましょう。こちらがシスログクライアント、こちらがシスログサーバーです。 IP アドレスの設定は完了しています。シスログクライアントからシスログサーバーまでピングで疎通確認できることをすでに確認が終わっています。サーバーをシスログサーバーとして動かす際にはシスログのサービスがオンになっていることを必ず確認しておいてください。ではシスログのクライアントの設定をしていきます。シスログクライアントでシスログサーバーを指定する場合はロギングコマンドを使ってシスログサーバーにしたいサーバーの IP アドレスを指定します。この設定だけでシスログクライアントはシスログを使ってシステムログをシスログサーバーに送ります。では試しにインターフェースのシャットダウンをしてみましょう。現在接続しているのが GI0 すら0なのでそれ以外のインターフェース、今回は GI0 すら1を指定してシャットダウンをしてみましょう。ルーターはデフォルトでシャットダウン状態なので特にログは発生しません。ではノーシャットダウンも試してみましょう。ノーシャットダウンを行うとこのようにログが発生しました。このログの情報がシスログサーバーに送られシスログサーバーでもシスログクライアントが送ってきたログの情報を見ることができるようになっています。パケットトレーサーのシスログサーバーではメッセージの欄がこのように点々点になっており、一見詳細な情報が見れないのですが、これは文字が省略されているだけで中身をダブルクリックしていただくと文字列を見ることができます。ここの文字列をここにコピーしました。シスログクライアントからのログの情報がシスログサーバーに送られシスログサーバーで管理されていることがわかります。しかしこのままだとタイム、時間の情報がないのでログとしてはあまり使い勝手がよくありません。なのでシスログクライアントの設定でログに対してタイムスタンプをつけるように設定しましょう。サービスタイムスタンプログコマンドでログに対してタイムスタンプを有効化します。この状態でログが発生した場合にどのような動きになるのか見てみましょう。インターフェースをシャットダウンしてみます。するとログに対して時間の情報が付加されており、この情報がシスログサーバーにも伝わっていることがわかります。このように時間の情報も一緒に送ってあげることによってログの管理やログを使った解析がしやすくなります。それでは最後にシミュレーションモードを使ってシスログのパケットの情報も見ておきましょう。シミュレーションモードを起動させてもう一度ログを発生させます。シスログのパケットが発生していることが分かりました。こちらの中身を見てみましょう。中身を見てみると UDP の514番ポートを使っていることが分かります。さらに詳しく中身を見てみるとシスログの中にファシリティの情報やレベルの情報が含まれていることが分かります。シスログの中身としてファシリティの情報とセビリティ、レベルの情報が入っている、この2つの情報が入っていることを覚えておいてください。それでは実習は以上です。お疲れ様でした。それでは今回の動画のまとめです。シスログはシステムログを送信するために利用されているプロトコルです。シスログクライアントがシスログサーバーにログを送ることでログの安定収集やログの一元管理をすることができます。メッセージにはファシリティとセビリティの情報が含まれています。シスコ機器のファシリティはデフォルトでローカル7番を利用し、セビリティは数字が小さいほど重要度が高くなるので覚えておいてください。それでは今回の動画は以上です。もし今回の動画がお役に立てば高評価、チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。